どうもこんにちは。はい、今日はですね、ちょっと今までにコール系の動画出したことないんですけど、どうしても不可解な日本の標識があって、それを皆さんに今日は共有していきたいと思います。これはどういう意味なんやということでね、やっていきます。はい、まずですね、皆さんに見ていただきたいものがあります。はい、この標識、これの、上ですね、上側のトラックのマークは大型の通行禁止の標識、そして下に積み3トンって書いてるんですよ。この積み3トンは、補助標識といって、要は積載が3トン車積載では、3トン積載は、以上は通れませんということで、こいつがついてるんですよ。なのでこれ以上上に行ってしまうと通行できませんということで、この標識はあります。それでは皆さんに次これを見ていただきたいです。まず1つ目、これこのトラックを3トン車というふうに仮定してください。2トンも3トンもさほど変わらないんですよ。実は大きさはほぼ変わらないです。2トンのショートでもワイドでも2トンもありますし、ショートのこの標準ボディね、幅の狭い標準ボディでも3トンあります。で広いのも3トンありますということで、これ一応3トンとして仮定して見ていただきたいです。続いてこれ、このキャビンは4トン車なんですよ。4トンのキャビンです。車両も4トン。これとそっくりなのは、5トン、6トン、7トン、8トンっていうふうに、この顔でも10トンもありますし、この顔を一応とりあえず4トン車というふうに仮定してください。仮定してくださいというか、まあ、この平ボディの状態だと、おそらく、そうですね、標準ボディだった場合は、4150キロとか言って、4トン以上取れてると思います、積載。つまりは、先ほどのこの標識の道路はこいつは通れないってことですね。はい、じゃあ次いきます。これくっそでかいと思うんですよ。めちゃくちゃでかいです。これ 11.5m あるんですよ。なので実質大型と一緒と言われてます。いわゆるお化け4トンというやつなんですよね。これ一応4トン車なんですよ。4トン車なんですけども、最大積載量1750キロということですね。1750キロなんですよ、最大積載量。ということはこの標識通れちゃうんですよね。で、これが3トンだった場合は、3トン以上はダメなんで、例えば3トン150だったらこれ完全アウトですよね。この大きさでダメなんですよ。でこれは完全にダメっていうのが分かりました。ですがこれ通れちゃうんですよね。でこの車両の、いわば総重量規制っていうのがあるんですけど、標識でね、総重量で 5.5 トンとか、6トンとか7トンとかってあった場合は、車両の総重量なんで最大積載量プラス車両重量総重量っていう感じなんですよ。なのでこれで通れないのは分かるんですけど、これはほんで理由として挙げられるとしたら、まあ、ガス管が埋まっているとか、橋脚、橋があるとか、そういうところで使われる看板が、その車両総重量の規制ですね。ですが、この積み3トンで行った場合、これって主に幅の狭い道路、狭小の道路とか、いわゆる学校の小学生とかの通り道とか、とかに多いんですけど、一応例えばこの最初に見せたこのトラック、2トン車と3トン車区別つかないんで、警察は最大積載量のシールを見ないとわからないんですよね。判断できないんですよ。ですがこの大きいお化け4トンで通った場合は、見てくれがもう大型じゃないですか。 100% 止められるじゃないですか。でも操縦車両総重量を見ると、最大積載量を見ると
1750キロとか1950キロとかなんで、法的には OK なんですよね。だからこれどういったことになってるのか分かる人がいたらちょっと本当に教えてほしいなと思って、これずっと謎なんですよ。っていうのはね、この顔の、高所作業車があるんですよ。この顔のこの形のこの3トン車の形をベースにした、高所作業車ってあるんですよ。あれ車両総重量見たら7トンあるんですよね。なので全てに辻褄が合わないんですよね。ガス管が詰まってるからダメなのかとか。でも高所作業車の上側は、200で1トン取れてるんです。最大積載量1トンだからいけるよねっていう。いやーこれ本当になそうだなっていうことで、ちょっと皆さん分かる方がいれば詳しく教えていただきたいと思います。そしてですね、つまりはまあこれですね、特定中型貨物でなければ大丈夫ということです。特定中型貨物自動車以外の中型貨物自動車を特定外中型貨物自動車と呼びます。でこれなんですけど、大型貨物の通行止めと同じく、小さい貨物自動車も特定の最大積載量以上であれば通行止めの対象とするって書いてあるんで、ちっちゃくても4トン積みになってたらダメですよっていうことだと思うんですね。でこの2007年までの普通免許である8トン限定中型免許で運転できるように、特定外中型貨物自動車になっていると思うので、この場合は茨城のお化け4トンは通ってもいいってことなんですよね。通行止め対象になってないんですよ。だからなぜにそんなことになってるのかを本当に知りたいなっていう、この道路交通法で、ここだけが本当にずっと謎で、本当に詳しい方教えてくださいというわけで、すごくマニアックな動画になりましたが、これは皆さん車を運転する人はすごく大事なことなんで、よろしくお願いします。ではでは。